皆さんこんにちは、足元のどかです。今回は、はい、前回も割と瞬発力だったんだけど、はい、今回も瞬発力です。あ、はい、写真で一言ってあるじゃん。あります。知ってる？知ってます。よくこうバラエティとかでやってるやつ、テレビでよく応援する企画、あれやります。なんで今から写真を一枚ずつ見せてみて一言に言ってください。そういった感じの、それです、それです。そういった感じでも思うな、それです。橋本のどかの、のどかのは初めて出てくるかな。はい、じゃあ、ま、いきます。はい、え？何事？ちょ、これボケる？ちょっと待って、もうだって写真がボケてるじゃん。え、これでボケる？ボケる？ボケる？写真で一言。写真で一言。写真で一言。明日天気になーれ。続きまして、続きまして、忍法隠れ身の術。コボちゃん救済なんだ。え？いい新聞だけどね。大気健康を得ろ。わかんない。はい、はい、写真で一言。お稲荷さん撮ったのどっちだ。冷戦、冷戦中なんですお互い。はい。難しい。お姉さん、そのエプロン、わしのじゃ。はい。ベートーベンとバッハの違いが分からん。はい。生まれ変わったら、生まれ変わったら大きい生き物に生まれ変わりたい。うまー。
牛か牛かそれ牛かはい。やっぱりえ奥歯に詰まったハンバーグが取れない。えはい、まだ続くの。あの先輩、あんなにモテるのに脇がなんだって。苦しかったあれだね、ところどころ怪我したねこういう瞬発力もありかなと思って。こういう瞬発力、うん、勉強ですね芸人さんがすごいかっていうことだよね。瞬発力でパッと面白いこと言うっていう。見た方もなんかね、これっていうのがあったらコメントに。あ、ぜひぜひコメントお待ちしてます。あと、もちろんグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。またね